手話で結婚。表し方は結婚。非利き手親指、利き手小指を立てた手をくっつけるようにします。手の甲を相手に向けるかどうか、手の向きをどうするかなど、表し方は様々かもしれません。逆は離婚です。近年 LGBTQ+ の活動が盛んになり、結婚という表現が男女のみで行うものに見えるということで違和感がある方もいるようです。新しい案としては、結婚、離婚、薬指に指輪をつける、外すですね。伝統的な表現を否定するだけではなく、提案いただければ比較検討ができますね。皆さんはどちらの結婚がわかりやすいと思いますか？ではまた。